人気バンド世界の終わりのボーカル、深瀬が29日、自身のインスタグラムやツイッターを通じて、この日、22歳の誕生日を迎えた交際中の歌手、キャリー・パミュパミュを祝福、ペアルックに身を包んだキャリーとのツーショット写真を披露した。日付が変わるのとほぼ同時に、深瀬は、ハッピーバースデイ KPP とキャリーを祝福。同時に投稿された、 お揃いの黒いパーカーに袖を通した2人の写真に、ユーザーからは、かわいいカップル、見てるこっちも幸せになる、誕生日おめでとうが、結婚おめでとうに見えます。など歓喜の声が数多く寄せられた。深瀬から、キャリーへの誕生日プレゼントは、釣りざおトリールのセット。これには、キャリーも、ツイッターで釣りセットありがとうね。誕生日プレゼント、シビー タンプレがナウいとつぶやくなど大喜びでフカセもまたジンゴウイカをつって食べようと応じるなど仲睦むつまじいやりとりを交わしている。